取り上げたシュークリームが壁にバーンと当たってシュークリームがポロンと出てくると、あそこはね俺好きです。単純に絵面が大好きっていう、そのシュークリームが壁からドーンと当たってベチョってなんか中身が出てくるっていう、うん、はい、こんにちは、花太郎です。このチャンネルはですね、テレビのドラマを見ながら感想を言っていくというドラマ応援チャンネルになりますので、よろしくお願いいたします。で、今日はですね、日本テレビですね、先日最終回を迎えました白衣の戦士ですね、はい、そちらの最終話の感想になりますのでよろしくお願いいたします。で、今日のお話というかね、まあ、今日の、ミッションですね、最終回にこれだけでもらっちゃうんですけどね、はい、見えますでしょうか。はい、入院中の糖尿病患者、東幹久さんですね、に、甘いものを食べさせないと、はい、それがメインのミッションの、最終回ということになりましたと。はい、もうちょっと伝わらないですね伝わってないと思うんですけど、まあそこが一番良かったと。まあね、最終回どうなるんだ、最終回どうなるんだって、まあ一応あるのはあるんですけど、そこをあえてたわいもない話にして、まああとはそのこっちですね、登場人物のこっちですね、こちらのこちらとこちら、こちらとこちらと、はい、の話もちょっとメインにして進めていきますよっていう感じになりました。でもね、最終回やっぱ始まった時点で、付き合うことになった2人と、うん、そっからね始まるっていうのはね、やっぱ斬新です。うん、あ、なんかあれもう、まあ確かになみたいな感じでこう進んでいくって感じですね。で、それはそれで、それとしてまあラストですね、まあこういう感じになりました、こういう感じになりましたっていう感じになの終わらせた方があるんですけど、そこがね、なんか良かったです、やっぱり。うん、だから、うん、やっぱいいドラマっていうか、なんだろうな。なんかほのぼの見れるドラマで、そのほのぼのって大切だよねって思って、やっぱり感じさせましたしね。そんな感じですと。はい、そんな感じ。じゃあもうとりあえず頭からね、ちょっと言っておきますね。はい。で、まあ最初思ったのは、そのなんかその厄介な都議会議員ですね、東幹久さん演じる方がいるんですけど、まあその方を、まあ誰と誰にまあ担当にするよって言った時に、そんな厄介な人は、まあ斎藤君に任せればと思ったんですよ、自分はね。でもまあ任せられない多分事情があったのかもしれないですね。まああとドラマだからっていうのもあるんでしょうけど、まああとは、まあ議員さんだから、議員さんが男の人だからというのも多分あるのかもしれないですね。まあそれに関しては別に、なんてこともないんですけど、じゃあ斎藤君に任せた方が良くないみたいな、単純にそう思ったってだけですね。はい、そんな感じですと。で、次、やっぱ東幹久さんですね。はい、東幹久さん、はい、なんですけど、このゲストですね、東幹久さんなんですけど、やっぱね、なんだろうな、東幹久さんがなんか具合悪そうな顔して、なんか病院にこう座ってるだけで面白いっていう、それはね、もうちょっと発見でした。あとなんか、あれ役作りですかね、なんか顔もなんかちょっとふっくらさせたような感じにして、で、まあ、さっきの設定ですよね。さっきの設定。さっきの設定。まあ、これ、厳密に言えば、糖尿病の人じゃないかもしれないです。なんか、まあ、なんとなく、まあ、でも、とにかく甘いもの食べちゃダメだと。うん。そういうことですね。うん、うん。そんな感じの、やっぱ、たたずまいですかね。うん。あとは、なんか、そのもう、役でやってらっしゃると思うんですけど、なんかそこはかとなく仕事できない感のする人、うん、それもなんかねちょっと良かったんですよね。まあでもなんか仕事してる時、ああちゃんと仕事してんだみたいななんか言ってましたけど、うん、なんかね仕事できなさそうな感じがして、なんかもうそれだけで良かったと、うん、そんな感じですね、うん。で、次ですね、まあ最終回みちゃんこれ書きましたね、うん。まああとはこの今日ね、一応ゲストで出てこられた高橋ひとみさんですね。高橋ひとみさんと、が、三原さんのお母さんって感じで出てこられたんですよね。うん。そんな感じです。まあ、これに関しては言わなくていいか。まあ、何歳差なんだろうと思って、あと調べて、ああ、うん、ああ、みたいな感じですね。そう思うと、やっぱりその高橋ひとみさんの、高橋ひとみさんの娘さん役として、まあ、水川あさみさんおられるんですけど、どっちも年齢若いし、あれなんですけど、そのなんかパッと見、そういうことねって感じにはならない、そのなんかその女優さんの、その年齢のこう、
分かんなさ加減ってこともないんですけど、ちょっとなんかいろいろ濁して言ってますけど、そうですよね、まあ単純に言うとそんなお母さんには見えなかったってことですそうです、まあどっちも若いからねと、そんな感じです。はい。で次が、あんまちょっとそういうこと言うとねあれなんで、で次あとですね、あのハンバーグ屋さんですね、斉藤さんと、あのこちらの斉藤さんと、あのこっちの立花さんですね、まあ多分行くことになるんですけど、それがまあ何話か前に出てきて、あのハンバーグ屋さん行ったんだと思ったら、なんかこのレビュー見てたら、なんだ違うハンバーグ屋さんだったみたいですね。はい、そんな感じです。そんな感じですね。今日荒っぽいな。で次がですね、そうですね、あそうです、なんかこのお母さんが出てきたことによって、その看護師長さんですね、看護師長さんっていう、まあ、あの男の、看護師さんですね、看護師さんの方っていうのがちょっとフューチャーっていうか、そうですね、だからやっぱり難しいですよね。だから世間的には別に看護師さんっていう男の人がいるっていうことは別にいいんじゃないと思うんだけど、じゃあいざ我が娘の何ですかね、我が娘の旦那さんとか、まあね、まあ婚約者でも何でもいいんですけど、とするとなんとなくっていうのは、それはやっぱその家族あるあるですよね。他人としては別にいいんですよね、そういう人いるっていうのももちろん認められるし、まあそういうまあね時代だよねって思うんだけど、いざ我が娘とっていうことですよね。それはまあいろんなドラマにも言えますよね。まあ年、それこそ出てきた年の差であったりとかね、人が結婚する分にはその設定では何いくつってかな、沢村さんが48ですね、自分と同い年なんですね。沢村さんが48で、水川あさみさんですね、三原さんの方が34っていうことだったんですけど、他人事として言えば別にほらまあそういう人もいるよねと、まあちょっとあるけどまあって思うけど、自分の身内となるとっていう、そんな感じですね。だからそれに関しては年齢が出てきたんで、ドラマの中で自分もちょっと身につまされる思いでした。俺もさすがにやべえぞみたいなね、そんな感じでしたと。はい。で次がですね、そうですね、できなかったことができるようになると自分のことのように喜んでくれてと、で中条さんが、まあ、これちょっと若干ちょっとうる覚えなんだけど、中条さんがそう喋ったのかな、中条さんが喋ったらたところで水川さんと市長さんがこう涙を汲むと、そんな感じだから、そこもやっぱりその役者さんとしてね、もうずっとやってきてらっしゃる水川さんとなんだろうな、沢村和樹さんですね、沢村和樹さんが、中条さんと一緒にお芝居をやるということのやるその位置取りですね、位置取りともちょうど重なって、なんかね、いいですよねっていう、そういう感じですね。だからリアルのあれともねつながって、まあそんなこと、まあそりゃ涙ぐむわなみたいな、そんな感じですね。で次と思ったら、まんじゅう隠してる三木久さんと、まあそういう展開だったんでしょうね多分ね、まんじゅう隠してんぞと、であとそのまんじゅう、まあそう思ったらもうこういう推しは大好きですね。まんじゅうの件をですねなんだっけ、部下になすりつける都議会議員、まあこれもなんかいいですよね。まあそれも単純にパロディーになってますもんね、まあいわゆるその部下にね、なんかその責任をなすりつけるっていう、それをまんじゅうのことをなすりつけるっていう面白さですよね。なんかそこよくできてるなと思いました。はい、そんな感じです。であとは最高だって書いてる場面が、ちょっと待ったっつって、中条さんですね、こちらの中条さんってあのなんだっけ、立花さんがシュークリームをバンと取り上げようとするんですけど、取り上げたシュークリームが壁にバンと当たってシュークリームがポロンと出てくると、あそこはね俺好きです、単純に絵面が大好きっていうそのシュークリームが壁からドーンと当たってベチョってなんか中身が出てくるっていう最高ですと、まあ、こういうのはもう本当に単純に見てて楽しいですからね。はい、そんな感じです。で次がですね、
まあ、患者さんに早く元気になってほしいと、うん、これなんかちょっと忘れちゃいましたけど水川さんのセリフと、うん、そんな感じですね、うん、そうです。あ、自分はねこの、まあ、ラスト近くで立花さんですねがなんかこう助けにして、その人がもしかして重要人物で、で都議会議員がまたひっくり返って終わりになるかと思ったらそうでもなかったと、うん、そんな感じですね。まあそれはどっちでもいいです。はい、そんな感じですね。うん、そうですね。うん、であとまあ安田さんですね。安田さんも都議会議員さんになんかアレルギーっていうのはねみたいなのをなんか説明してて、まあそこ良かったんでしょうね多分ね。安田さんなんか良かったですね、後半っつうか、うん、なんだろうね、やっぱちょっとした説得力って言ったらあれなんですけど、なんかあるんですよね、うん、なんかいい感じだなと、うん、思いましたって感じですね、うん、であとはラストはねもうこれまあネタバレになるのかな、まあ、ネタバレしなくていいか別にね。三原さんと看護師長さんのラストですね。ラストのところもそうですし、まあその立花さんと斉藤さんのところ、うん、まあここのその他愛もないっていうこともないけどね、うん、ほのぼのラスト、あ、なんとかって言ったみたいな、うん、もう可愛いですよね本当に可愛いですみたいな感じですし、まあこのこっちの感じですね、こっちがもちゃもちゃしてて水川さんがポンと言って、まあその感じもなんかね良かったですと、うん、だからこんななんかほのぼのした終わり方っていうか、その一部は恋愛も絡んでその二人の恋愛っていうのがこう並行して進んでいくっていうのもそう見せてきた感じのやつも良かったです、うん、そんな感じですね。だからもう自分としてはもう本当楽しく見れましたって感じですと、はい、そんな感じですね。じゃあスタッフの皆様ありがとうございましたっていうのと、あとこちらですね、これちょっとでっかくしましたけど、ツイッターの方で、このレビューしてないやつとか、まあ、もうなるべく見てちょっと思ったのも箇条書きみたいな感じで感想とかも書いてますで、結構ドラマ自体は結構見てるんで、まあその辺のね感想とかももしよかったら、なんだっけ YouTube の概要欄にもね、概要欄っていうところからこうしたらこうなんかこうツイッターとかこう他のチャンネルとかもこう入ってるんで、まあ、そこもねちょっと覗いてもらえたら嬉しいですということで、まあ楽しめましたと、はい、そんな感じですね。あとまあ好きな女優さんがね出てるドラマ、まあ、水川あさみさんもそうですし、まあ、中条あやみさんもそうですし、なんかこう出てる人、なんか出てる人っていうか、なんか好きな人が出てるドラマが楽しく見れましたっていうのは、まあ、それはもう人生の幸せの一つなんだ一つのことなんで、よかったよかったと、うん、そんな感じなんで、まあ、こっちとしても見てる方としてもよかったですと、はい、じゃあそんな感じです。花太郎でした。失礼します。